ぼちぼち始めるかの。Round 2 Ready Go ほらさほらさといおやまだだ。おれはいわちゅおいおや I am so excited. Player 2 wins. スキップスキップランラララン。集え空を愛する者たちよ。 Round 3 Ready Go タッハッタッタッおっとっとっと。これでここからだ。Knockout Yeah Player 1 wins 私の勝ちだ。ほなやろか。 Round 4 Ready Go 留学祭や。ハードおろこわはやハードおろでや留学流走撃や。捉えた。サイアンカップどないや。流走撃や。やおろよくさくれや。Winner